2敗目を喫したというね、サウルコまで空振り三振、浅間とはパワーピッチャーとの対戦、初球からいきます。あのビッグボスからもいろいろと助言もらったみたいです、ね、ステイトピッチ空振り三振、最後はフォークですか。素晴らしい球がね来ましたね。腕の振りはまっすぐと全く同じなんですけどね、素晴らしい落ちでしたね。粘ったんですが最後9球目バットで高尾選手振られてますんで ね、 そうですかね。空振り157キロで追い込まれています。何か39試合連続無失点も続けていた平からね、サヨナラツーベースを打ったという高浜でしたが、今日はヒット生まれません。結果、8回の裏は平の前に3